ないと思うな。横浜国内でご乗車
車の新宿駅です。開業1番列車の新宿駅、準備できたらいただ始まります。ご注意ください。各駅停車、新宿駅1番列車が発車します。危ないですから、神奈川から離れてください。2番線はご注意ください。電車が発車します。2番線、ドアが閉まります。ご注意ください。次は武蔵小杉に止まります。2番線は電車が動きます。スターから離れてください。2番線はご注意ください。電車が動きます。